怖かったら。降参していいからね。隠されていた光の共演よ、届け、すべてを照らす。あなたたち、運が悪かったね。どうぞ。ありがね、ぜーんぶ置いてってもらうくらい。それだけ。あなたと共に。ここまで追ってくると蒸し暑い上にうるさくて、やはり海は苦手です。命が惜しくないのかわけな。ゆるい手を使っても無駄ですよ。ここからもっともっと驚かせてあげますね。あなたが悪いですよ。私はできる、できますから。私は恨んでもいいですよ。ジョリック、ちょっとボールに入れるわね。行くぞ。皆さん、私を敵に回してはいけないこと、ご理解いただけましたか？身の丈を知るみんなを狙うためには全力を尽くすしかない。ずいぶん可愛らしい。よかったじゃね。海の底まで見に行けるわよ。最後までいきます。どこを見ているのですか？一気に制圧しましょう。そろそろ帰りたいですね。これで終わらせます。全て壊して、いつでも戻れないように全てなる。戦いは最悪の選択肢をさせたらごめんね。それじゃあ狩りしなさいってみようかしら。さあ狩りの時間よ。何だとは分からんのか。これまでの対価を支払っていただきます。もう逃げられませんので、明日からです。この程度ですか？これは結構効くんじゃないですか？うまくできるかな。痛いのは今だけですから。ここはあなたにとりそう。ヘビショドライバー、終わりの気が来る。苦しみ続けるといいわ。じゃあ、あとは女神様が導きます。ゆるい手を使っても無駄ですよ。よっ、死んじゃっても、私は知りませんの息吹を込めて兵器をここに降りたまえ。息を潜めていた者たちよ。さあ、目覚めの時間だ。もっと命知らずで終わりよ。魚の餌になりなさい。太陽のもとに咲き誇りましょう。何かご用意し、逃がしはしません。
注げ、花の剣よ。身の丈を知るのも大事なの。あなたたち、運が悪かったわね。私は知りませんよ。やはり私の魔法はあっての勝利です。